政府はロシアや中国などによる偽の情報の拡散に対抗するため来年春を目指して新たな組織を立ち上げる方向で調整しています。偽情報の拡散は普遍的価値に対する脅威であるのみならず安全保障上も悪影響をもたらし得るものです。松野官房長官は外国による偽情報の拡散への対処能力を強化するため政府全体で対応すると強調しました。去年8月には岸前防衛大臣を装ったツイートにウクライナを非難する偽の内容が書き込まれロシア側に拡散されたという事案がありました。こうした偽情報を分析し正しい情報を速やかに対外発信するなど政府内外の連携を強める方針です。新たな組織は来年春をめどに内閣官房に立ち上げる方向で調整しています。